はい、いつもご視聴ありがとうございます。マサでございます。本日はですね、このね、僕のジェイコトラベルトレーラーの短ジャッキね、電動短ジャッキのこのスイッチね、交換したいと思います。これね、これに交換したいと思います。実はですね、どんぐらいかな、1年前ぐらいから電動でね、ジャッキを上げるときに元気がなかったんだよね。前までだったらウィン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 って結構力強い動きをしてたんだけど、もう最後らへんになるとなんかね、ウィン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 みたいな、もう全然元気がなくて、でもしかしたらグリス切れなんかなとか思ってね、アメリカのYouTuber さんのとかいろいろ見てたら、この辺バラしてグリスアップしてたりする動画があったから、自分もグリスアップしようと思ってね、一回ここバラしたんですよ。ただこのねメーカー、これ FIG っていうメーカーなんかな、よくわかんないけど、そのギアのとこまでたどり着けなくて、グリスアップできなくて諦めたんですよ。でもうどうにもならないからホッチンチンにしてたんだけど、いよいよね、前回キャンプに行った時に五輪中でしたね。途中で力尽きて上げることができなかった。下げるのはできるんだけど上げるのができなくて、ここにこういうやつね、ここにこういうの差し込んで手動でね上げたっていう感じでした。はい。で多分ね、これ僕だけじゃなくて結構電動短ジャッキつけてる方で、自分もね最近短ジャッキの元気がないんだっていう風にね、話を聞くケースも多くなってきたんで、他の方のね参考になればいいかなと思って動画にしてみたいと思います。でね、僕近所にね同じ154に乗ってる上岡さんね、トレーラー乗りがいるんだけど、同じような症状で元気がなかったから、これ変えたら復活したよっていうことで、以前ねこれはねいただいてたんですよ。物自体はね多分1個300円ぐらいだと思うんだけど、なんか何個セットとか送料が今高いからまあまあするんですけど、1個をね譲ってもらいましたので、こいつにね付け替えていきたいと思います。ただ防水機能がないんだな。これは防水機能あり、これなしっていうことで、ここのメーカーからもこの同じねスイッチあるだろうと思って探したんだけど、なかなかなくてね、仕方ないね。ここ普段カバーかぶせてるんで、大丈夫とは思うけど、とりあえずこれに変えていきたいと思います。でネジはねこの辺プラスのドライバーだね。プラスネジで何箇所かで止まってたんで、ここ外してカパッと外れるから、この蓋を取ってつなぎ直すだけですね。はい。ネジがね何箇所かで止まってるんで、これ緩めたらこの上の蓋がパカッと外れるんで、そしたらスイッチがねむき出しになりますんで、こいつにつなぎ直していくっていうだけですね。やっていきたいと思います。暑いね、本当にシャレにならんわ。ちょっとネジ緩めたらね、もうクリップで止まってるだけなんで、こうやって外れます。こういう感じですね。あとはこいつとこいつの配線を入れ替えていくだけです。はい、やっていきます。はい、配線つなぎ替えたけど、これまた表から外さないといけないから、これ外さないといけないね。これ外します。ここクリップで止まってるだけだからね。はい、外していきます。はい、暑い。ちょっとね外してみたんだけど、すごいこれ単純な作りで、
中がね、スイッチが壊れてるようには思えなくてね。で、中見たら焦げてるのかなんか腐食してるのかな、わかんないけど銅がなんかここ磨いたらワンチャン復活すんじゃないのかなと思って、ちょっとそれね試してみたいと思います。このね焦げてるとこね、この焦げてるところを磨いたらいいんじゃないっていうことでやっていきます。なんかね錆びて焦げじゃないね、なんか酸化してるみたいな感じ。あ、これ多分ワンチャンこれで治りそうな気がするな。なんか摩耗でもないね。精密ドライバーのマイナスで磨いてます。なんかこう一皮抜けたって感じだね。なんかもっとこう基板とか入ってるんだったらね、これスイッチが壊れてるんかなと思ったけど、そうでもなさそうだよ。まあ同じ防水タイプのねスイッチが見つかってたら変えてたけどないんでね、できればこの純正の防水のを使いたいなって思いますね。別に肩もないしいいんじゃない。はい、これで接点のところね結構光沢が出るぐらいまで磨いたんで効果あるような気がする。こういう感じ、こういう感じ。ちょっとやってみる？これね、これがこういう風に乗って押しボタンがここにあるんだけど、上げる下げるってしたらここ滑り台みたいに滑っていってこうカチッと押すタイプのこうシーソータイプになってんだけど、こっちもちょっと錆びてますね。こっちもちょっと削りますね。これなんかこれで治りそうな気がするな。よく乾電池とかもさ、青サビが出てって使えなくなったりするじゃん、ラジコンとか。あれもよくこうやって磨いてさ復活させてたよね、ちっちゃい頃からね。ピカピカ2年いいかな、ピカピカになりましたよ、先端。これは治る気がする。なんか明らかにねもう元気なかったもんね、ほんと去年ぐらいから。ウィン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 って動いてたの。ウィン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 みたいな。いつになったらこうジャッキ上がるんっていうぐらい遅かったね。よし OK、 きれいに磨けた。これをなるほどね、なるほど。もうこれなんか両方とも錆びてるよ。先端黒く焦げてんの分かりますかね、これ。これで分かるね。ここをね削っていくんですよ。なんかちょっと錆なんか汚れなんか分かんないけど接触不良みたいな感じになってたんかな。
これも銅なんでね、この先端の部分がちびて摩耗したら取り替えなんだろうけど、これで復活するんだったらラッキーだよね。もともともっとあったのかもしれないけどね、こう高さが、厚みがね、こういう感じ。はい、綺麗にしました。じゃあちょっと組んでいきたいと思います。こういう感じですね。はい、つけてみました。じゃあちょっとね、やってみたいと思います。アップが全く動かなかったからね、いきます。シーン。やっぱダメだ。あかん、そんなんしたらあかん。なんかカチカチ感がないんだよな。ここに理由がありそうなんだけどな。よー、ちょっと調べてみるか。違うな、失敗。分かった。こうやって押すんだけど、ここが折れてたんだ。なるほどな。っていうことはやっぱり変えないといけないね。そっか。なるほどね。これがこういうふうに止まってて、スイッチをこう押すことによってこう動くんだけど、ここが折れてるから一方通行だったっていうことね。こうやって変えても。なるほどね。はい、交換します。はい、スイッチ打ち替え完了しました。あとは決線していくだけです。はい、元の通り決線しました。ちょっと上げてみようね。お、めちゃめちゃスムーズです。 OK。 はい、めちゃめちゃ力強くなりましたね。短尺機が元気なくなったっていう方は、この辺のねスイッチの接点不良、もしくはスイッチが故障している可能性がありますんで、やってみてください。暑い。はい、ということでね、スイッチ自体はね防水が効いてますので、こういう風な防水カバーをこうやってつけて、対処するしかないですね。はい、本日の動画は以上になります。参考になると思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またね。